次回メンバーへの宿題、はい、ここで明日の乃木曜日担当の方に宿題を出そうと思います。明日の配信メンバーは松村さゆりさんです。はい、明日ね、どうしようかな。何してほしいです？何してほしいかな。何がいいかな。昔の自己紹介いいね。昔の自己紹介、あれあれ、自己紹介の章が分かんない。あー、間違った。お、ありがとうございます。王者の文庫、はい、初期の頃の自己紹介をお願いします。にしました。はい、じーじー、あ、では早速宿題に行きたいと思います。今日の宿題はこちら、じでーん、じでーん、セクシーにフンをしてと、これはももこちゃんから初期の頃の自己紹介お願いしますだそうです。何この上のやつ、誰が書いたんですかね。怖い。これが噂に言うマナハラってやつですか。怖いです。何だって、ちゃんと11日まで消しちゃダメ、ハートって書いてるんですよ。怖いです、マナハラ怖いです。何セクシーにフンをしてって。私ね、このね、収録の時ね、スタジオにいなくて、なんかとりあえずなんか放送見たんですけど、やっぱさ、収録のスタジオにいないとさ、あんま空気感わかんなくない？なんかあれですよね、真夏のズッキュンがもう飽きられてるから新しいの欲しいってやつですよね。え、なんでこれを私がやらなきゃいけないの。え、恥ずかしい。セクシーに言う、うん、モナハラ怖いです、モナハラ怖いです。秋元さん、なんかキャプテンになったからってこうやって一期生にもマナハラをしていいと思っているのでしょうか。宿題だからですって、怖い。コメントもこんな怖いです。みんな私に威圧的です。コメントの皆さんですら私に威圧的です。マッチュ仕事、うんうん、怖い、みんな怖い。キャプテンになる前からそういう感じでしたっけ。すごい、コメントの皆さんもすごい。あ、昨日のももこちゃんもその場にいなかったらしくて、なんか想像でも OK なんですって。でもとりあえず セクシーにフンをしたらいいんですよね。でも知ってますよ、私はもう見たので放送を。じゃあいきます。フン、恥ずかしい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 。じゃあもう本当に皆さんの感想を聞く前に次の宿題に行きたいと思います。これはももこちゃんからの初期の頃の自己紹介をお願いしますということです。あら、ももちゃん、私の初期の頃の宿題を見たいんですか。あ、自己紹介、これでも最近死ぬほどやってるけど、ももちゃん飽きてくれてないっていうことが嬉しいです。ももこちゃんはないのか、自己紹介。じゃあちょっと今度ももこにも作ろうかな、私のお手製の自己紹介。じゃあセイリン行きます。セイリン、セイリン、セイリン、リン、セイリン、セイリン、セイリン、ゴー。あ、ちょっと休憩。これ言う前にちょっと言わなきゃいけないことがありました。
これ私がご賞味いかがですかって言ったら皆さんいただきますって言ってください。いただきますで、はい。ちょっとこれを言うの忘れていたのでさっきのはなかったことにして、じゃあセイリンいきます。セイリンセイリンセイリンリンセイリンセイリンセイリンゴ、甘い蜜たっぷりセイリンゴ、ショールームをご覧の皆さんご賞味いかがですか。あら、そう、これいただきますまでがセットなんですよ。でもね、ほんと初期の頃にしか言ってなかったからね、もう今は誰も知らないと思うんですよ。ほんとその初期の時からずっといらっしゃる方しか知らない。でもね、マイヤンを言ってくれるの、いただきますって覚えてるっていう。ごちそうさま、もう食べ終わってる、ありがとう。みんな知ってるの？じゃあおもちが言ったら言ってくれるのかな。絶対知らないでしょ。さあ、というわけで宿題も終わりましたので、ももこちゃんありがとう、考えてくれて。やったよ、ちゃんと。じゃあ今度、多分この放送ももこを見てないと思うので、ももこの前でもやりたいと思います、いきなり。はい。